つっつくな。うわぁ、望む、やめ、やめろ。ああ、のぞむちゃん、あの時みたいに壊しちゃダメだよ。あ、お主ら、人を虫と同じ扱いにするとは。現代っ子だな。二人とも、いい？はい。とりあえず私が知る限りのことを説明するからちゃんと聞いてね。ああ、こら、急に手を引っ込めるな。のぞむくんものぞみちゃんも困惑してると思うけど、まずは現状を把握しましょう。見てわかる通りだけど、私たちは前にいた世界を飛び出して今いる世界にいます。カルガ先生。はい、のぞみちゃん、どうぞ。あの、私たちは今いる世界っていうところにいるんだと思いますけど、それって一体どこなんでしょうか？外国とかじゃないですよね？そうね、外国じゃないわ。でもすごく鋭い質問よ。今いる世界が全くの別世界であることに変わりないもの。言葉の通りで、この図の通り、私たちがいた世界とは違う世界ってこと。なんていうか、異次元とかそういうの。そうそう、二人とも。さっきの屋上から見えた景色の中にお城があったんだけど、気がついた？え？本当ですか？かなり遠くにあったんだけどね。ケイロンが教えてくれなかったら私も見逃してたと思う。石造りの戦闘とかがある西洋風の城よ。多分人も住んでるんじゃないかしら。そうそう、そんな感じじゃないかな。いわば剣と城と森の世界といった感じだな。なんか長くない？もう確かに。では剣の世界にしよう。短っ。それじゃあ私たちがいた世界は元々の世界って感じかな。それじゃあ書き換えてっと。
あ、のぞむちゃん、それはね、モノベイのおかげなんだよ。失礼だぞ、のぞむ。名前など主が気に入っていればどんな名前でもよいのだ。名付けられるということが重要なのだからな。さすがレイムちゃん、いいこと言うわ。のぞむくん、モノベっていうのはのぞみちゃんの心中の名前よ。ちゃんはいらぬぞ、さつき。ごめんね。でもすごいレイムちゃんって感じなのよね。なら勝手にするがよい。この根っこはモノベイの背中から生えてるみたい。このモノノベ学園をしっかり支えてくれてるんだよ。わかんないけど、多分。変かな。モノノベ学園を運んでいるし、生まれた場所もモノノベ学園だからモノベだと思ったんだけど。あれ、ダメですかね、先輩。そんなことないわ、完璧よ。ほら、先輩もああ言ってるもん。のぞむちゃんの感覚がずれてるんだよ、きっと。うん、言ったよ。のぞむちゃん、その発言はいろいろアウトだよ。ええ、どうせ私は絵が下手ですよ。何回教わっても上手くならなかったんだから仕方ないじゃん。先輩、どうどう。ほら、飴食べます？のぞむちゃん、謝って。何が、他の才能が霞むくらいさつきは絵の才能があるな。よ、バカにして。誰だって言われたくないことあるもん。のぞむちゃんならわかるでしょ。ほら、謝って。ごめん、私もちょっと取り乱したわ。のぞむ、モノベイは我やケイロンとも違う巨大なクジラ型の神獣なのだ。ほんとそうよね。剣があって神獣がいて悪者もいてね。
そのうち魔法とか出てくるかもよ。ブブー、あります。私使えるもん。実はもうのぞみちゃんものぞむくんも使えるんだけどね。どうしよう、変身できたり、いらないものを金に変えたりできるんだよ。あー残念、そういうんじゃないんだな。違うんですか、残念。私もそういうのだったらよかったんだけどね。結構殺伐としてるのばっかりよ。仕方なかろう、戦うための機能が第一なのだからな。応用すれば日常にも使えんこともない。うん、怖いな。ま、いずれ魔法を使わなきゃならない時が来るから、その時に使ってみればいいんじゃない。慣れてるからよ。とりあえず私のことよりも現状をどうするべきか考えましょう。幸いにもみんな静かにしてくれてるんだけど、ちゃんと説明してその上で納得してもらわないとね。あの時学園祭の準備で学園に来ていた生徒も一緒なの。そうなのよね。実は結構私たちの状況は深刻なの。そして優先的にやらないといけないことが食料の確保よ。人間というのは腹が減るとまともな思考ができなくなるからな。その通り。少しの間なら学園内に残っていたパンとかでなんとかなるかもしれないけど、すぐに尽きちゃうだろうしね。はい、のぞむくん、質問があるならどうぞ。悪いけど、我慢してくれる？戻りたくても戻れないのよ。ごめんね。のぞむちゃん、そういうこと。住む場所はいいとしても、食べ物は住人に分けてもらったり、狩りをする必要が出てくるでしょうね。じゃあまずは剣の世界に降りないといけないってことですか？その通り。もちろんこの世界の安全が確認されたわけじゃないから、護衛として神剣を持っている私たちの誰かが必ず一緒に着くことになるでしょうね。わかりました。安心して、のぞみちゃんが降りていくときは私も一緒に行くから。のぞむくんもそれで平気？即答。素直なのは嫌いじゃないから、
のぞむくんが降りていくときにも私がついていくわ。ではまず食料と水の確保のため早速行くとするか。ほらボケっとしていないでしっかりしろ、望む。あ、のぞむ、もう体は大丈夫なの？のぞみんは少し寝不足が取れたかしら。目の下のクマもちょっとなくなったわね。そうですか。ええ、のぞむの世話で大変なんだろうけど、もう少し寝るようにしないとお肌に悪いわよ。うん、気をつけます。それからさつきちゃん。はい、何ですか先生。あ、私はちゃんと寝てますよ。みんなのことを守ろうと肩肘張りすぎないで、時には息抜きもするようにね。わかりました。うーむ、相変わらずさないは気が利くな。本人もさつきと同じように忙しいはずなのだが。うむ、そうだ。何時が思っている以上に、サナエはしっかりしているぞ。え？うん、そうなんだけど。サツキちゃん？どう？もう説明してもらえるの？大丈夫です。のぞむくんにも説明しましたし、私が知ってる限りのことは話します。体育館の方にはもう。ええ、もっとも全員ってわけじゃないんだけどね。まずは各クラスの代表とかに集まってもらってるわ。助かります。いきなり全員に話しても大きな混乱が起こりそうですし。そうよね。それじゃあ体育館に行ってて。私はまだ集まってない生徒に声をかけてから行くわ。わかりました。うん、みんなにさっき二人に話したことを説明するの。のぞむくんが目を覚ますまで待っててもらったのよ。え、とりあえず私たちが真剣を持って戦っていたところはみんなに見られているし、私が一番状況に詳しいわけだからね。みんなにちゃんと知らせる義務があるんだな。これがのぞむちゃんが寝ている時にね、みんなが一斉にどうなってるんだって聞きに来て大変だったんだよ。でもみんな分かってくれますかね。そうね。でも分かってもらわないと困るのよ。
まあすでに現実がどうなっているのか知っているはずだし大丈夫でしょう。大丈夫だよ、のぞむちゃん。怖い顔してた。素直だね、のぞむちゃん。先輩のことを信じようよ。先輩なら多分何とかしちゃうよ。そうだよ。のぞむちゃん、あそこに森くんやみさとちゃんがいるよ。のぞむ、目が覚めたのか？よかった。怪我は大丈夫なのか？ちょっと転んで膝をすりむいたくらいで、他は至って健康そのものよ。最初は大パニックだったけど、今はなんとか落ち着いてるかな。つっても俺とアガーもまだ落ち着けてないんだけどさ。正直パニックらなくて損してる感じ。クラスの代表者の皆さん、集まってくれてありがとうございます。多分みんなはまだ今の事態に驚いていると思いますが、これから私が分かっている限りのことを話します。まずみんなももう分かっているかもしれませんが、ここは私たちがいた世界とは違う世界です。あれ、思ったよりみんな騒がないね。そりゃあ多分早苗先生がいろいろと動いていた成果なんじゃないかな。
瀬戸木が寝てる間に早苗ちゃんが学園中走り回ってみんな落ち着かせようと頑張ってたみたいだよ。俺たちじゃどうしようもないし、生徒会長にだってできることには限界がある。その分早苗先生が年長者として頑張ってたのさ。思っていた以上に先生らしいので面食らった感じといったところか。しかし事態は皆さんが思ってる以上に深刻です。何が起きるかわからない状況ですから身の安全すら保証できません。そりゃお前が戦ってた現場を目撃していたからな。あの時の瀬戸木を見てなかったら私たちも騒いでいたかもね。そうだよね。まあそれにのぞみが騒いでないのにこの私が騒ぐわけにもいかないっしょ。え、私ってそんなに騒ぎそう？みんな落ち着いて。危険があることをみんなに告げたのは不安を煽るためなんかじゃありません。私には、いえ私たちにはみんなを守る力があります。まずはこのことを知ってもらいたいの。確かに鵤先輩が一番すごかったな。かっこよかったし、イカルガサツキファンクラブの連中が見たらそっとしかねないほどの勇士だったわね。サツキちゃんに力があることはここにいるみんなが知ってるし疑う余地はないわ。でも一人で本当にみんなを守ることはできるの？絶対に大丈夫ですとは言えません。ですが幸いなことにのぞむくんやのぞみちゃんにも戦う力があります。え、のぞみも？はい、もちろん皆さんにも協力していただきます。例えばみんなが一箇所に集まってくれればそれだけ守りやすくなったりしますしね。わかりました。ではもう一つだけいいかしら。どうぞ。本当に帰ることはできるの？私たちがいた元の世界に。はい、必ず帰ることはできます。まずは生活圏を確保してそこから戻る方法を探します。探すって言うけど見つけられるものなんですか？見つけます。必ず。みんなで。Thank you.
なんつうか圧倒される感じだな。説得力がないようであるようで。かっこいいね、さつき先輩。貫禄勝ちって感じ。ほんと大したものよね。具体的な方法を提示したわけでもないのに、みんな黙らされちゃうんだから。これからの生活は、いわば冒険していくことと変わりありません。そして、元の世界に帰るためには、みんなの協力が必要です。皆さん、どうか私たちに力を貸してください。お願いします。よし、みんな話はしっかり聞いたわね。今生徒会長が言ったことを残りの生徒にも伝えるのよ。大丈夫、私たちはきっと帰れるから。それまでは互いに助け合って乗り切りましょう。先輩、お疲れ様でした。ありがとう。いやー、疲れた疲れた。とりあえず一つ目の問題はクリアってとこね。お疲れ様。かっこよかったですよ、さつき先輩。ありがとう。あら、のぞむくん、なんか不満そうな顔。まあ確かに不安ではあるわよね。うむ、そうだな。食料の問題は大きいぞ。この学園に残っている生徒の数をきちんと把握しておかなければ大変なことになるぞ。え？望む？何その小さいの。望むの真剣黎明の真珠だ。敬うように。あ、はい。って可愛いくせに偉そうね。あれって妖精じゃないか。ちっこいけどちゃんと人型してるし。瀬戸木の趣味。ほらほら、紹介を済ませたら行動に移るわよ。差し迫って問題なのは食料と水ね。多分この世界の水も飲めるとは思うけど。その辺は調査しながらですね。できる限り安全も確かめないと。じゃあまずやるべきことは下に降りて安全を確かめつつ食料や水を集めることですね。そうね。先生、学食の鍋とか集めておいてもらっていいですか。保存できる範囲で貯めておきたいのですが。オッケー。でもどうやって食料探しなんかするわけ。今この学園は空を飛んでるみたいだけど。
それは多分のぞみちゃんが頑張ってくれれば大丈夫ですよ。私ですか？うん、物部に頼んで地上に降りてもらってよ。あ、はい、わかりました。わかりましたって簡単に言うけど大丈夫なの？平気平気、物部は私の言うことをよく聞いてくれるいい子だから。いい子なのか。だったら平気そうだな。でまあ次の問題なんだけど、誰が取りに行くのかってことね。本来は私が行くべきなんだけど。いえ、さつき先輩は残った方がいいと思います。学園で何かあった時に先輩がいないと困るだろうし。やっぱりそうよね。ってことで、のぞむくん、のぞみちゃん、よろしく。おっす、頑張ります。そうだ、何か注意することあります？そうね、仮に人間と遭遇して敵対の意志がありそうに見えたら逃げること、それを徹底するだけでいいわ。何かと遭遇したらヤバくならないうちに逃げるってことですよね？ええ、とにかく危険に近づかないことね。ってあれ？当然。何か文句ある？ミサトちゃんやめときなよ、危ないかもしれないよ。でもあんたとセトキ二人っきりっていうのも不安なんだよね。それって、そうそう、のぞむがまた口滑らせて殴り飛ばされたりしたら運んでくるやつも必要だしな。そっちかよ。おう、何せ数十人じゃ効かないぐらいこの学園内に人間がいるからな、たくさん取ってこないと。何度かに分けて取ってこないとね。ほら、なんだかんだで人手が必要でしょ。教師としては許せる行動じゃないけど、今は仕方ないか。望む、しっかりみんなを守るのよ。うむ、それに我もおる。大船に乗ったつもりでいるがよい。うん、ちゃんとみんなのこと監督してあげて。了解だ。うん、それじゃあ物部よろしくね。分かったって、すぐに降りてくれるみたい。いい子だからね。到着したっぽいな。のぞむくん、のぞみちゃん、二人とも気をつけてね。気をつけて行ってきますね。じゃあまず食堂へ行こう。鍋とか持っていかないと。当然、せっかくの機会だからね。安心して、邪魔にならないようにするし、食料集めもちゃんとするから。よし、他に行くやついないか回って聞いてみる。
それじゃあ行ってきます。さなえお姉ちゃん、さつき先輩。気をつけて行ってきなよ、のぞみ。危ないかなと思ったらすぐ帰ってらっしゃい。あと落ち着いてください。先生、二人いればなんとかなると思います。大丈夫ですよ。そうね、行ってらっしゃい二人とも。食べられそうなものがあればいいな。変なものを食ったせいで腹を壊したなんてことになったらめちゃ危険そうだし。そうね、でもまあ大丈夫じゃないの。異世界とは言っても人間が生活してるっぽいし。そうだね、食べられるものならあとは料理の腕で頑張る。ああ、そう考えると調味料とかも必要だよね。お塩とかすぐになくなりそう。海でもあれば天然の塩を作り出せるんだがな。それはできん。ところで望む、どうやって降りればよいのだ？どうしたの？いいよ、何？おい、二人とも！俺と阿川は他にも声をかけてから鍋とか持って玄関に向かうわ。オッケー、それじゃまた後でね。うん、そうだよ。あ、それは平気だよ。玄関から外に出たところで秘密の通路があるの。その通り。モノベイがいい仕事してくれたんだよ。パパッとひとっ飛びなんだから。とりあえず私たちは準備を整えてから玄関に行こうね。うおー、たっけこりゃ、長いはしごか何かないと下には降りられないんじゃないか。困ったわね。どうする？大丈夫。こっちの方にじゃーん。みんなこっちこっち。うわ、何これ、魔法陣ってやつ？うん、それじゃあ行きます。えい。